本日もやってまいりましょう。一斉ドラフト2位、菊田東亜投手ご紹介。はい、ということで前回の、育成選手1位の、日渡り選手に続きましてですね、今年も1月は育成選手をご紹介するということで、こちら本日は菊田東亜投手をご紹介していきたいと思います。早速基本情報の方からいきたいと思います。はい、ポジションですが投手でございます。そうなんです、ピッチャーなんですね。で、150キロの直球と2種類のフォークだったり、いろいろね使い分けてくださっているという形なんですけれども、私は動画で見ましたけれども、めちゃくちゃいい球を投げてらっしゃいます。もともとね、まあ後で言いますけれども、独立リーグではクローザーも務めていたというくらいですね、やっぱりすごく質のいい球を持ってらっしゃるなというのが動画の見た感じの印象でした。多分ね、生で見たらもっとおっていうびっくりするようなね、球だと思うので、私も早くね生で見たいなと思います。はい、そんな菊田選手ですが、はい、お名前とはなお名前なんですね。かっこいいですよね。はい、こちらはですね、お父様が、名付けたお名前でいらっしゃって、大きく羽ばたいてほしい、それから友達をたくさん作ってほしいというね、お父様の願いが込められたお名前なんですね。素敵ですよね。でね、菊田選手自体もね、かなりこのお名前を気に入ってらっしゃるみたいなのでね、いいな、その愛着のあるお名前でいいですね。なんでね、せっかくなんでね、菊田っていう名字も素敵ですけど、私はどちらかというと、とわ投手ってね、とわとかなんかみんなで叫べたらいいなと思いますね。そんな菊田投手ですが、はい、生年月日2003年の9月25日ということで、はい、先日ご成人式をねされたということで、今も二十歳の集いっていうんですかね、おめでとうございますということなんですけれども、どちらの、成人式に出られたのかと言いますと、はい、出身地愛知県名古屋市昭和区でございます。もうバリバリのドラゴンズの地元枠ということでですね、そうなんです。入寮の時もね、ママチャリで颯爽と登場したっていうのが結構話題になりましたけども、確かバンテリードームから20分くらいのね、場所からあったので、もうチャリで入寮っていうね、かなりびっくりしましたけど、いいですよね、このやっぱりね、地元でね、ずっと見てきてくれたかなと思いますので、そういうね、地元で頑張ってくださるっていうのはすごくね、いいなと思いますね。さあ、そんな、菊田投手なんですけれども、前の所属は、はい、独立リーグからね、ドラゴン来てくださいました。独立リーグの愛媛マンダリンパイレーツというね、ところから来てくださいました。のですね、マンダリンパイレーツ、マンダリンと言いますからね、結構マンダリンパイレーツファンの方はツイッターとかではね、みかん、なんかオレンジの絵文字を結構使ってるイメージがありますけど、そこから来てくださったんですね。そして高校は共栄高校ということで、まあドラゴンズファンだったらね、知らない人いないも愛知の超名門高校でございます。ね、ドラゴンズだともう大先輩には大島洋平選手だったり、それから、はい、上田幸太郎投手もね、実はね、共栄高校出身なんですね。上田投手もね、まあ共栄高校からドラゴンズに来て、そしてね、まあ最初育成から支配下をつかみ取った、まあ先輩ですのでね、多分ね、菊田投手もね、上田選手みたいに勝ち取りたいっていう思いがきっとあると思いますね。先輩のようになっていただきたいなと思うところですね。はい、そして身長体重は182センチの88キロということでね、しっかりね、硬いもありますね。まあね、でもね、多分こっからまたプロに入ってからさらにビルドアップとかね、していくのかなと思って、ここにもまたこれからどんな感じになっていくか注目したいところではありますね。はい、ということで、ドラゴンズの公式サイトに載っている注目ポイントの方をね、ご紹介していきたいと思います。はい、直球で押し切れる右腕、フォークの落差は一級品と書いてました。もう最初に私もちょっとね、説明した通りなんですけども、やっぱり強いですね。これあんまね、メカニックの話はしたくないんですけど、多分直球も結構回転数みたいなものも多分すごいいい数値なんじゃないかなと思いますね。でしかもやっぱりね、150キロが出てるっていうのはかなりいいかなと思ってるので、個人的にはリリーフかなと。もともとやっぱクローザー務めてらっしゃったのもそうですし、どちらかというと先発よりリリーフで、
ここ一番のなんとかこの先つなげてほしいっていうねリード時のところでポンと押したいなと思いますし、またこのフォークめっちゃいいフォークなんですよね。しっかりやっぱり落ちてくるフォークがあるので、こうやっぱ決め球がある人っていうのは重要局面で出したいですよね。なんでね、ちょっとこの辺に書いてるんですね。火消しリリーフでもいいなと思っちゃったりしますね。そうなんですよね。多分ね、結構クローザーの経験も本当は活かしてほしいなっていうのは私は個人的に思ってて、これ一口メモとかで喋ろうと思ったんですけども、先喋っちゃいますね。やっぱね、独立リーグとはいえど、やっぱクローザーっていうのはものすごく大変な仕事だと思うので、そこで鍛えられてきたメンタルだったり、いろんなものをね、ここでもプロでも活かしてほしいなと思いますね、ドラゴンズでもね。それからね、やっぱり意識してる選手も結構いるみたいで、ヤクルトの竹山投手ね、もう、同じね、一緒に、競泳高校でやってらっしゃったみたいで、でものすごくね、ライバル意識があって、竹山に負けたくないという気持ちがあって、ね、NPB にすぐ行けるチャンスがあるっていう独立リーグを選んだということもね、あるみたいですね。だからね、この時もね、結構ね、プロの入団テストとかも受けてらっしゃって、そこではね、惜しくもね、ちょっとね、縁がなかったんですけれども、今ドラゴンズに来てくださったっていうのは、このね、パイレーツ時代にクローザー務めたとか、さらにレベルアップした状態で来てくださったっていうことにきっと意味があると思うので、ドラゴンズで大きく羽ばたいてくださるのに、ね、注目したいなと思います。はい、それからあと一つだけ言わせて、はい、ももちメモのお時間でございます。ここはね、ももちが、思ったこと、私ももちが思ったことを書かせていただくというところなんですけれども、はい、フォークピーの育成に定評のあるドラゴンズと書かせていただきました。やっぱ最近のリリーフ結構、ドラゴンズフォーク系のピッチャー多いです。フォーク決め球にしてるピッチャー多いです。まあね、皆さん分かりやすいところで言うと松山投手だったり、ね、松山投手も育成から上がってきましたからね、勝野投手だったり清水投手で、まあもっとすごいとこまで言っちゃえば、やっぱライディル投手もそうですからね。なので、もともとポテンシャルがすごくある方っていうのをさらに磨きをかけてブラッシュアップするっていうのが、結構今のドラゴンズの投手育成においてものすごく定評がある部分なのかなと思います。なので、まあ、そこのケミストリーですよね。どういうふうにこのね、菊田投手もなっていただけるかっていう、その進化がね、結構、ここは多分ドラゴンズだからこそっていうところもあると思うので、そこも期待したいなと思いますね。それからちょっと一口メモで書かせていただきましたけれども、はい、小笠原投手とのリレーにも期待と書かせていただきました。結構、はい、ドラゴンズファン界隈の中では菊田投手と小笠原慎之介投手が結構お顔立ちが似てるっていうね結構似てませんかなんてね、言われたりもしてるので、いつか小笠原投手がここまで投げて、そして小笠原投手が投げた後に、そして2番として菊田投手が投げるなんて、そんなリレーがあってもね、いいなと思ったりしますね。はい、ということで、こんなたくさん喋りましたけれども、支配下、そして火消しリリーフと書かせていただきました。いろんな経験をしてね、さらにレベルアップした状態でドラゴンズに来てくださった、これも何かのきっと縁だと思いますので、ドラゴンズね、育成に定評がありますから、これさらにレベルアップして支配下勝ち取っていただいて、いい場所でね、どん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 いい球投げ込んでいってほしいなと思いますね。皆さんもぜひ菊田投手に何かね、応援するコメントね、こういう風になってほしいななんていうのがありましたら、ぜひコメントに書いてください。それではまた次回の配信は動画でお会いしましょう。バイバーイ。チャンネル登録お願いします。いいぞ頑張れドラゴンズ燃え